ということで、こういう形でその抽象的なベクトル空間が定義されるんですけれども、じゃあそういうですね、抽象的なベクトル空間ってどういうものがあるかというのをちょっと見ていきましょう。一応ですね、先ほどそのベクトル空間の定義で説明しましたように、そのベクトル空間を定義する際にはその集合の弦に対する和とスカラー倍とそれからゼロベクトルっていうのを定義するっていうことに注意してください。でまず最初の例として挙げたのは、これ皆さんこれまで春学期から扱ってきた数ベクトル空間ですね。これはもちろん抽象的なベクトル空間としても性質を満たします。で、その和とスカラー倍とゼロベクトルは我々今まで勉強してきた通りですね、和は各成分の和だし、スカラー倍は各成分をラムダ倍する、あとゼロベクトルはゼロを並べたベクトルということで、先ほどのベクトル空間の定義を満たします。でそれから次にですね、これはもうちょっと初歩的な初等的な例ですけれども、これ V として実数全体の集合をベクトル空間と見ることもできます。でただしこの場合は実数のと数の集合としての実数と異なるところはですね、実数全体をベクトルして見た場合には割り算というのがないんですね。だから実数の中でその和とスカラー倍だけを考えると。スカラー倍って実際には積ですけれども、積になっちゃいますけど、割り算は考えない実数の世界を考えるんですね。そうすると割り算を考えない実数の世界は実数もしくは複素数上のベクトル空間になります。あとゼロベクトルは普通の数のゼロで OK です。さてじゃあ次なんですが、このカッコ3として表しましたのはこの R にダイナリゼロっていう記号を入れて正の実数全体っていうのを集合を考えますけど、これにですね、その通常の先ほどのこの実数の和とスカラー倍をとゼロベクトルを作ったときにこれはベクトル空間になるでしょうか。ちょっと沈没している人もいるようですけれども、ちょっと皆さんに聞いてみたいと思います。ベクトル空間になると思う人、ベクトル空間にならないと思う人、まだよくわからない人。はい、ありがとうございます。じゃあ様子を見ていきましょうね。結論から言うとベクトル空間がないんですね。じゃあベクトル空間ないっていう場合には判例を挙げましょうっていうのがこの授業で説明していることですので一回見ていきましょう。仮にですね、 x と y が v の弦で、それからラムダを実数とした時ですね、もしこれが x と y が v の弦だったとすれば、この x は正で y も正だっていうことが言えてるはずです。でそこでじゃあ和とスカラー倍を考えてみますと、和に関しては x プラス y というのを考えますと、x が正で y も正であれば x プラス y も正だと。だから和の性質は満たすというわけですね。ところがじゃあスカラー倍に関して見ると、例えばラムダとしてマイナス1を持ってきます。そうするとマイナス x っていうのは負になりますよね。そして当然この v には v の弦にはならないということになるので、スカラー倍というのを考えた段階でこの和とスカラー倍を作ったつけて定義した v というのはベクトル空間ではないということになります。でもう一つ注意してもらいたいのは、これがですね、そのベクトル空間にならないって言ってるのはこういうワトスカラー倍を定義した時はベクトル空間にならないと言ってるのであって、実際には別のワトスカラー倍を定義するとこれもベクトル空間になることがあります。でそれは実際に教科書のこの後に出てくる例題にありますので、そこを注意してください。だから単にこの集合がベクトル空間にならないって言っているわけなくて、この集合にこういうワトスカラー倍を定義したものはベクトル空間にならないって言ってるので、同じ集合でも別の和やスカラー倍を定義することでベクトル空間になることがあります。二度言いましたが注意しておいてください。じゃあここまで大体移しましたでしょうか。はい、じゃあ4番目の例として、その k 係数っていうのは例えば実数の係数や複素数の係数を持つ、
その一変数多項式全体のなす集合というのを考えます。まあこれを集合の形で表すと、記号で表すと K の X っていうふうに書くんですけども、それ集合の形で表す と、多項式こうありますよね。 A の N、XN 乗から、まあ、N0、X0 乗までの和ですよと。で、その弦が満たす条件は何だったかっていうと、この係数 A の N から A の0っていうのは、まあ、K の弦ですと。こういう書き方をして、これは多項式全体、一変数多項式全体の、集合を意味します。でこれは実はベクトル空間に、なりまして、教科書ですとこれ例の 6.3 っていうのはもうちょっと後の方で出てきますけれども、和としては普通の多項式の和ですね。でこうベクトルの和にすればよいと。まあ、こんな形になりますね。それからスカラー倍についてもこれも普通の多項式のラムダ倍を持ってくればよいと。であと最後ゼロベクトルとしては定数の0を0ベクトルにすればよいと。こういう設定でこの一変数多項式全体というのが、ベクトル空間になるということも分かります。でさらに、5番目の例として、0ベクトル1個からなる集合ですね。これはこの以前のこの授業でも似たようなものを取り上げましたけれども、これに関してはやはり、0ベクトル1個しかありませんから、1個しかないものとして和はこの0プラス0は0と定義すると。それからスカラー倍は何倍しても0になると定義すると。で0ベクトルは自分自身を定義すると。まあこういう設定をするとこの0ベクトル1点からなる集合というのはやはりベクトル空間になるということが言えます。で一応ですね、このに似た話は以前のこの授業でも取り上げたんですが、区別していただきたいのはここでの0ベクトルっていうのは前の授業に取り上げた際はこれ数ベクトル空間での0ベクトルでしたから、この数値の0をこう並べたベクトルだったんですけれども、まあ、そういう形とは限らない、もうより抽象的な0ベクトルをここで扱っているということに注意してください。まあ、中身意味としては両方とも同じです。ここまでいいでしょうか。あと1個ぐらいですかね。でさらにこれはもうちょっとあまり当たり前じゃなさ、皆さんにとってはまだあまり当たり前じゃなさそうなベクトル空間の例なんですけれども、区間 AB の区間内で定義された、実数の値を取る連続関数の全体というのを考えます。実は実数の値を取る連続関数全体って何じゃそりゃっていう人もいるかもしれませんが、これ皆さん微積分の授業で扱っている関数のことです。だから微積分で皆さんがよく計算使っている関数全体を考えていると思ってください。ただし条件としては連続関数ですね。実数の連続な関数の連続性なんていうのも多分微積分の授業でやったと思いますけれども、その連続な関数を考えます。で、その fx と gx っていうのをこの v の弦としたときに、まあ和はですね、f と f プラス g っていうのをこの関数の和と、それからスカラー倍っていうのもこの fx のラムダ倍と、それから0ベクトルとして fx が常にどこの x に値でも0という定数関数を考えると、実はこれはベクトル空間になります。まあ例えば例としてですね、区間 ab をマイナス π から π までの区間として fx を 3x プラス x 乗と。それから gx を 2cosx プラス x プラス1という形にしましょう。でここで和というのを考えると、これは fx と gx の和ですから単純にこれを足せばいいわけですね。それからスカラー倍は例えばこの f のラムダ倍というのを考えれば、これ基本的にこの fx のラムダ倍を考えればいいと。そうするとこれがベクトル空間になるって言ってるんですが、これがベクトル空間になぜなるかというと、実は皆さんが微積分の授業でやった連続関数の和や定数倍もまた連続関数になるという、そういう連続関数の性質に基づいていますということに注意してください。ですので、まあ、線形代数ですけど、まあ、微積分の知識もちょっと復習になるという例です。さて、今日ちょっともうだんだん時間が迫ってきましたんで、この例題でおしまいにしたいと思います。その例題 6.1 というのはこの教科書の140ページにあるんですけれども、
ベクトル空間の構成をせよという例題でして、集合はですね、先ほどと同じように正の実数全体のこの集合を取ってきます。で、先ほどの例ではベクトル空間にならなかったんですが、この例題ではベクトル空間になる例を作ります。で、どうやってそれができるかというと、このワトスカーバイトゼロベクトルというのをちょっと見てください。さっきとちょっとだいぶ様相が違いますよね。で、和として、まずこのダガーっていう記号なんですけども、 x ダガー y っていうのを x と y に積というふうにします。これをベクトルの和とみなすんですね。それからスカラー倍として、なんかこのスターっていう記号を用意するんですけども、この x の a 倍っていうのを実際の実数で x の a 乗というふうに定義します。これを持ってスカラー倍と置くと。で、さらにゼロベクトルとして実数の1を持ってくると。だから非常に奇妙な世界だと思うんですけども、実はこういうふうにして和とスカラー倍とゼロベクトルを作った世界というのはベクトル空間になるっていうのがこの例題1の内容です。まず皆さんには、なんかこういう奇妙なやり方でこういうベクトル空間の世界が作れるんだということを知ってほしいと思います。で、示すべきことは、今のですね、和とスカラー倍とそれからゼロベクトルを使って、先ほど紹介したそのベクトル空間の定義のですね、この VS1 から VS8 までの全部の性質を満たすってことをこうざーっと示していくわけですね。で、ちょっと時間がないので少し急ぎながらざーっと見ていきますけれども、まず例えば、1番目のこの、ベクトルの和の結合性ですね、これこれを示すときには、これこのダガーの理由和の定義に従って少しずつこう実際の実数の積にこう置き換えていきます。例えば、x だと y のダガーですから、これは x と y の積だと。で、これと今度 z のダガーですから、これは xy と z の積だと。で、ここでやっとこれっていうのは実は xyz っていう実数の積だっていうことになりましたので、今度はこの実数の積がですね、のこう結合性、つまり順番を変えても等しいっていうことを使って、今度は yz を先にかけましょうと。そうすると x に yz をかけた積っていうのは、実はさっきのベクトル空間の積だと x と yz のダガーの和だってことになります。で、さらに yz の積っていうのは y と z のダガーによる和だっていうことになります。だ、こうやってこう今度はそのベクトル空間の定義、和の定義に戻していくことで、この1番の性質を示すっていう感じですね。で、2番もやはり同じように、この x と y の和がですね、 y と x の和に等しいっていうことも、最終的にこの定義に従って実数の積に直して、で、この実数の積は交換できますから、それを使って示すと。で、それからあと、まあ3番も、これゼロベクトル、ちょっと実数の1と区別するために太字で1って書きましたけれども、これもやはりそのこのダガーの和の定義から、x に0ベクトルを加えても x に等しいということが言えます。ということをこうざっと繰り返していくとですね、実は、あと4、5、6、7、8の性質まで成り立つということが分かりますので、ぜひ、このベクトル空間の定義が奇妙だなと思った人は、この例題をもう一回自分で解いて復習してみてください。ここまで質問ありますでしょうか。はい。じゃあ、本当はですね、このベクトル空間の基本的性質というところが残ってしまったんですが、ちょっとだんだんいい時間になりましたので、じゃあこれは次回の内容にしたいと思います。ということで、今日はその、まあ、基本ベクトルの像によって貼られる部分空間がその F の、イメージに等しくなるという話を事実を紹介しました。で、それからあとベクトル空間、一般のベクトル空間の定義を紹介して、あとその一般のベクトル空間の例をいろいろ出してみましたので、まあ、これからちょっとレポート課題でまた別のベクトル空間について、考えてみたいと思います。ここで質問ありませんでしょうか。それでは次回の授業の時には学園祭終わっていると思いますけれども、ぜひ皆さんいろいろ関係あるところでは頑張っていい学園祭にしていただきたいと思います。
では今日の講義は一つこれで終わりにします。お疲れ様でした。